あのね、今からちょっと津波が最近さ、あの警報が鳴ってて津波注意報みたいな鳴ってたんですけど、今日はちょっと津波について対策を取っていこうとしたんですけど、違うからね、それ、ヒルくん。足ひれつけて、なんか海藻みたいのまとってるけど、それで別に泳げるわけじゃないから、それ違うよ。津波が来た時にですね、じゃあどう対策していくのかというと、まずはハザードマップを見ましょう。多分あのお母さんとお父さんとか聞けば分かるんだけど、避難場所だね。避難場所を多分最初あらかじめあるんですよ。例えば丸々小学校に逃げてくださいとか、それを確認しておく。海辺から離れましょう。水辺のとこからやっぱ津波がやってくるから、もう本当にこういうとこだよね。こっから水がドワーって流れてくるのを逃げるためにはやっぱ離れなきゃいけない。水辺から、そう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 、そういうこと、そういうこと。みんな水辺から離れて。水辺からひるくん、それ後ろ水後ろも水だよ、ひるくん。こっちでもこうなるから気をつけましょう皆さん。はい、じゃあ対策3つ目、高い場所に避難しましょう。津波は高さ20センチから30センチでも大人が倒れるほどのパワーがあるらしく、とても危ないので、もしも津波が来るという警報が来たら高いところに登りましょう。はい、高いところに、高いところに逃げましょう。そうそう、そういうこと、そういうこと、いいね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 。あ、そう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 、そういうこと、そういうこと。高いところに、高いところに逃げましょう。もう場所なくなっちゃっとるやん。それではもしも津波が来た時を想定して訓練しましょう。さあ、津波がやってきました。津波から避けて、みんな津波から避けて。そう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 。さあ、津波来るよ、津波来たよ。津波が津波二人溺れた。二人、俺水辺から離れないから溺れた。また津波来た。また津波来た。危ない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 。もう連続でやっちゃっていいですよ。はい、行くした。連続でどうぞ。ひりおくん、目元がパンダみたいになってるけど。大丈夫か？ひりおくん、あ、誰か落ちた。津波。笑い事じゃないよな、これ。ちょっと、顔が、大丈夫か、顔が。ひりおくん！さっき、教えた通り、津波を避けるんだ。一人消えた。一人消えた。あ、そうそう、ひりおくん、そうそうそう。そうそう、高いところに避難、そう、そういうことよ。水辺から、まあ、ちょっと離れて、高いところに逃げて、そういうこと、そういうこと。見つめ合うと、素直になれずに、慣れずに。歌詞わかんねえ。